ドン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 キー、はい、ネイルドットコムです。今日はですね、ドンキホーテにちょっと先日行ってきました。ドンキホーテにも結構ネイル用品たくさんあるなと思いながらネイル用品コーナー見てたんですけれども、こちらポリジェリカファーストハードジェルセットということでですね、ハードジェルタイプのスターターキットになるのかな。値段も3980円とかでかなり安く購入することができました。でこちらなんですけれども、ソフトジェルセットというのもあったんですけれども、硬さが欲しいっていうのと、ベースジェルはちょっとやっぱり同じものを使っていきたいなと思ったので、今回はハードジェルセットを購入して、ハードジェルだったらベースジェルをね、同じプリジェルを使ってトップなんかにも使えるなと思ってこちらを購入していました。まあね、もうそんな大それたことは言えないんですけれども、ネイリストとして今お仕事をさせていただいているので、ネイリストが、このドンキホーテのね、こちらのこちらを開けて、で実際にこういうスターターキットでどれだけのことができるのかとかもね、皆さんにお伝えしていきたいと思います。箱の裏面にこんな感じで中に入ってるものを書いてあるんですけれども、チップが入ってるので、このハーフチップを使って長さ出しもできますということで書いてあります。LED ミニライト、これ電池でもアダプターでも使えるっていうのがね、電池で使えるっていいですよね。これがまあネイルワイプですね。あ、これ使い終わったらキッチンペーパーとかでまあ代用ができるものにはなるので、まあ2個入ってればまあ十分かなと思います。雪だるま作ろう、ここが点線になってて、こう剥がれるようにねなってるので、まあ2回分ですね。でこれがネイルファイルですね。180グリッドって書いてあります。でこれが150グリッドですね。エメリーボードが入ってないんですね。あ、爪の形を整えるのはこれを使ってくださいって書いてある。ただこれだとかなり厚みがあるので、これ爪のねサイドとか入りにくいなと思っちゃいますよね。エメリーボードは別で1本持ってた方がいいかもしれない。これ180グリッドって書いてあるんですけど、私最近動画で180グリッド触ったんですけど、それよりもかなり目が細かく感じます。セルフ用品だからなのか、バリはそんなに気になるほどはなくって、多分ある程度取ってあんのかなとも思うんですけれども、もう初めてだったらね、この2本しか使えるものないから、こんな感じでバリを取ってしまって、で使えば全然大丈夫だと思います。これがネイルチップですね。こんな感じで爪の上に合わせて乗せて長さ出しができますよっていう。サイズがどんぐらい入ってるんだろう。すべて1種類ずつ入っているみたいです。多分これだけで10本全部長さ出しっていうのは難しいと思うので、長さ出し目的で購入する方は別でちょっとハーフチップを購入してからやった方がいいと思います。ゼロサイズも、まあね、私のねちょっと爪がでかすぎるっていうのもあるのかもしれないんですけど、私の親指だと覆い切ることができないので、親指とかのねためにもハーフチップはちょっと別で購入した方がいいです。こちらネイルグルーですね。このネイルグルーはまあラインストーンを止めたりにも使えるし、多分ハーフチップを止めるのにも使えるしっていう感じなんですけど、このタイプって結構開けたら1回きりな感じがするので、ネイルグルーもねもし使いたいっていう方でいたら、これ使った後に別のものを購入するっていうのはね頭の中に入れといた方がいいと思います。結構このね出入り口の部分が固まりやすかったりとかするので、もし次購入するのであればハケタイプをおすすめします。ラメカラーは白のものとこの紫っぽいメタリックなもの2色入っていました。ラメの粒子はそんなに細かくはないから結構ボコボコが目立っちゃうんじゃないのかなっていう。ただねちょっとねこれはちょっと後日動画内で使っていきたいと思います。でちょっとこれ紹介するのも遅くなっちゃったんですけど、一番最初に入っていた紙ですね、まあ、プレパレーションと基本のハードジェル長さ出し
と、まあ、ラメカラーのやり方、ハードジェルの外し方が書いてあります。でもこのグリッターをハケに取って塗るっていうのは結構ね、このハケタイプだとハケに残ったまんま容器の中にハケ戻しがちではあるので、私は別で筆があった方がいいんじゃないのかなと思います。これなんだろう、これ空っぽいな、空ですね。ポリッシュ型入れて持ち歩くのにすごく便利な箱ですよね。あ、これはなんかこういう形らしい。これなんかさせそうじゃない？筆とか作業中にさ、これこうやって置いてさ、ここに筆刺して置いておけるよね。こちらがジェルプライマーハードということで、プライマーですね。これプレプライマーじゃなくてプライマーなので、まあ、ボンド剤になっています。ジェルプライマーを爪全体と爪の先端に塗り30秒程度乾かしますって書いてあるんですけど、ジェルプライマーはいらなくない？ジェルプライマーは、まあ、本当にね、自分でやってみて剥がれやすかったりとかしたらやってもいいのかなと思うんですけど、基本的にはね、この工程はなくてもできると思うので、1回目はとりあえず使わずにやってみて、で浮いてきたりとか剥がれたりとかの原因がサイドに出てたりとか、何もないのに浮きやすかったりとかする人は先端に使うとか箇所で使うのがいいと思います。全体にプライマーを塗るっていうのは正直あんまりおすすめはしないですね。ジェルクレンザー、プレプライマーの役割を果たしてくれるものになっているので、プレパレーション終わった一番最後、油分と水分、爪の表面除去するのに使うものです。これをこのコットンに染み込ませて爪の表面をこうやってねやるっていう感じの使用方法になっています。クリアジェルとトップジェルですね。まあ、一番最初にこっちのクリアジェルがベースの役割を果たしてくれるみたいなので、このベースジェルを塗ってからハードジェルを塗るっていう形になるそうです。でちなみにこちらなんですけれども、付属のねライトに入れて60秒で硬化ということで、片手ずつやるって考えると少し時間が長いかなと思うんですけれども、それはお手持ちの LED ライトとか周波数とかにもよって変わると思うので、いろいろ試してみてもいいんじゃないのかなと思います。最後こちらですね。めっちゃコンパクトじゃない？すごい、めっちゃちっちゃい。これが一応専用のアダプター、プレストさんのライトとここの形状が一緒なので、ライト本体が壊れたらここのアダプターは差し替えができるっぽいですね。じゃん、ちっちゃい、かわいい。プレストのライトと大きさを比較してみると半分ぐらいの大きさですよね。めちゃめちゃコンパクト。あ、ここが開く？開かない。嘘でしょ、私もう壊したくないよ、ね、こっち？こっちだ。これ爪が長い人にとったら不便。ここわかりますかね、ここを、ちょっと待って、私無理なんだけど、こうしてグッとして開かないし、爪が死にそうなんだけど。開いた。ここ軽く押しながら、さっき見ていただいた方わかると思うんですけれども、軽くだと開かないので、私はねちょっとボールペンを使ってこんな感じで隙間に入れて、テコの原理みたいに開けたんですけど、気をつけなきゃいけない点だなと思います。こんな感じでちょっと縦長な感じで電池を入れるところがありましたね。普通のサイズの電池のやつだよね。炭酸電池ですね。これ炭酸電池4本。ジェルの硬化時間が長くなった、光が弱くなったと感じたら電池を交換してくださいということになってるので、持ち運んで外で使いたいとかそういう場合にはこういったタイプのものを使うのはめっちゃいいと思います。普段こう使う人はアダプターで使ってもいいのかなと。結構ね、アダプターも長めに線があるものになってるのでめちゃめちゃ長いんですよ。全然長い。ちょっとこれつけてみたくない？これプレストのさ、ライトのあれでつくのかな。あ、ついたついた。ここのボタンでなんか押したら引っ込んでつきっぱなしになる。で、使い終わったらここのボタンをポチッと押すと消えるっていうタイプになってますね。でもかなりこれ小型なので
使いやすいんじゃないのかな。自分でネイルやってる時ってテーブルのひっちゃかめっちゃかになるんですよ。こういうね、小型のライトの方が結構使いやすくていいんじゃないのかなと思います。はい、今日入っていたものすべてでこんな感じになっております。これだけでできないわけではないので、すごくいいんじゃないのかなと思います。このね、粘土もすごく使いやすい感じの、かなり使いやすそうな粘土をしてるので、トップジェルね、ハードジェルの方がツヤ感も出るし強度も出るので、私的にはおすすめだと思います。トップジェルが結構サラサラしてるので薄めに塗った方がいいと思います。このプライマーはニスの匂いがする。これはね、本当になくてもいいんじゃないのかなって正直思ってはいるので、もしね、これ購入する方、これ使わずにこれとこれとこれの3個セットで、最初は使ってみるといいんじゃないのかなと思います。本日紹介したドンキホーテの購入品なんですけれども、ソフトジェルの方がいいっていう方いらっしゃったら、ソフトジェルの方を購入してみてもいいのかなと思いました。やっぱりね、筆が入ってるタイプの方がスターターとして使いやすいんじゃないのかなと私は思います。ただ3980円でこれだけ豪華に物が入っているのであれば、一番最初ね、本当に始めて今後続けるかわからないっていう人にはすごくいい商品なんじゃないのかなと思いました。ぜひね、気になる方いらっしゃったらドンキホーテに足を運んでみてください。はい、では本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。ネイル.comでした。